カー多田司選手以下ご覧のメンバーですさあ結構皆さん当たりましたね。この調子で頑張っていきましょう。この調子でいきたいですね。私これ6入っちゃめちゃ俺のせいや6入りそうですよねさあ AR で並び向いていきましょう。はい、このようになっています。2射3射2射の3分線です。いやでもなんか6の船山さんバック取るし、そのまんまバック取ればなんか 2番も直近の成績もこれ1番と1位取ってる。あ、本当ですね。バック取って1着、バック取って1着もあるから、うん、ありそうだなって。ちょっと6番の2、6、6、2とかありそうですね、うんうん、じゃあ早速ですがマサさんの予想を見てみましょう、はい。マサさんの予想このようになっています。6逃げれば5が中段から5に折り返しの3着に4、6、そして4が逃げれば7、5折り返して3着に1ということですね。でも6が注目、下月さんが注目していた6がここに3着に絡んできてますね。ではまあ5275ってことですね。1、2は競争得点に行ったら4番の選手なんですよね。これなんでなんだろう、ね、6が逃げて、お、注目選手見ましょう。注目選手は、お、競争得点が一番高い4番の選手ですね、片山直人選手です。初日は突っ張り先行も粘れず4着でした。昨日は後手を踏んで仕掛けられず6着。直近の33バンクでは2月の松戸で初日1着。この日は3連単18万車券。梅干し、トマト、カイレンが嫌いということですね。いいでも2月で33バンクで1着取ってるは取ってるんで、絡んでくるのかな。私は二射単は4頭で1567、二射服が6から2と5で買いました。はい、ありがとうございます。西原さんお願いします。はい、私が47折り返し両方と、15、3着に15、あと二射単で5357です。さあ下月さんお願いします。はい、私は435426、あとは47折り返し3着に236で買いました。まあ6来てほしいな。6来たら配当いいですね、うん、かなりメロンメロン一番人気でしたね。おめでとうございます。おめでとうございます。すごい順調、順調だ。そして西原さん、結構毎回誰かしら当たってて、今のところ調子はいいですね。今のところ調子はいいです。ちょっと不吉なこと言わないぐらい怖い怖い怖い。本当昨日前半お葬式でしたよね。いや本当に本当だ、前半しか何にも当たらない。スタッフさんもいないし誰も喋らなくて、そうだ、スタッフさん誰もいなかったですよね。スタッフさんいない、めっちゃ暗いっていう。どうしようって思ったもんな。ポイントはいや、はい、トム・ブラウンさん9000ポイントもかけてたので一気に減りましたね。がっつり減っちゃいましたね。がっつり減りましたね。でもまだ3万ポイントあるんで、まあまあまあ、そうですね、ちょっと買い方を考えていかないといけないかもしれないですね。そうですね、皆さん、ちょ、お、西原さんがチョイプラで、え、そうですね、もうチョイプラなんでもうこのまま帰りたいですね。100% 超えたところでまだまだ大変ですもう怯えてるんで、変になってきてる、いや、怯えてるんでもう100% 超えればいいみたいな。よく出してらんないなっていう。さあ第3レース見ていきましょう。出走表ご覧の通りです。1番から伊藤翼選手以下ご覧のメンバーです。さあ AR で並びも見てみましょう。クラス作りたいな。はい、並びこのようになっています。3社1社3社の2分線です、短期がいますね。6番が短期、珍しい気がします。何してかすか分かんないです、ね、何するか分かんない。いや本当に椿さん、椿さん、お、かっこいい名字、椿さん、本当ですね。椿三十郎と同じ椿でしょ。1は決めずに椿三十郎。知らない、知らないね。え、嘘でしょ。用心棒の2だよ。用心棒の2誰、まず用心棒の2。え、黒沢ですよ、世界の
黒沢映画ってこと？そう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 。ああ。黒沢明さんの映画ってこと？いやなんか受けました。さあマサさんの予想を見てみましょう。また6入ってる。2先行も1がまくる。1は1着固定で57からの4567。6入ってますね3着に。でも1は固定。ここは硬いのかな。昨日も。はいはい。まあいいですかね。二着で。1着1位だ。はい、57で。はいはい。はい、456なんですね。はい、さあ続いて AI も見てみますか。あ、注目選手見てみましょう。注目選手は1番の伊藤翼選手です。マサさんが1着に固定しています。初日はラインの先頭で走るも仕掛けられず6着。昨日は先手ラインの番手で差せず2着でした。前場所玉野の準決勝で1着でしたが、その日の配当金3連単17万車券。すごい。印象に残ったヤジはやめちまえ。やめちまえ。やめちまえ。シンプルに。シンプルです。割とありがちな感情入れてみました。やめちまえ。だいぶ優しい感じでしたけどね。可愛いやつね。さあ AI 予想見てみましょう。はい、AI は本命。お、ここも一番。その後2、3、4、2と続いています。これはちょっと1が硬そう。注目選手もマサさんも AI も一番が一着ということで、はい、皆さんこれも参考にしてみてください。1,3 なんだでも AI は。2車単1,2、3連単の1、5折り返しの7、1000ポイント、はい、5,1,7、800ポイントの、1,5,5,7、2車単500ポイントの1,7、100ポイントですね、うん、はい、当てに行くための一なので。そうです。お花代ですかね。そうです。高いですね。当てられないやつだと思われるのはムカつきますからね。どうなんでしょう。さあ、当てましょう。河合さんお願いします。はい、3連単が17折り返しの4に、あと さっき200ポイントかけたと思ってたんですけど、ちょっとシンプルにミスってて、あら、100ポイントでした。なのでがめるかもしれませんが、ただ52が来てくれたら回収率 100% 超えるので、お、うん、そっちが来てくれたらすごく嬉しいです。ありがとうございます。さあ、はい、西原さんお願いします。はい、私が17折り返しで3着に4と6、うん、あと2552です。おめでとうございます。初当たり。見たかー。そして真中さんも当たってます。そしてマサさんも当たりました。48連敗。48連敗してました。48連敗。よかった。おめでとうございます。マサさん。でもこれちょっと道夫の、はい、しかも100ポイントってさっきまでずっと1000ぐらいずっと言ってた。黙れ。貴様に時間を割く時間はないんだよ。みちおさん、ぜひあのお花つけてくださいね。お花代高かったですね。お花代、お花代、お花代4、あ、3 3列ですね。はい、おめでとうございます。ありがとうございます。まあまあ、こっから、こっからの行こう。はい、行きましょう。第4レース見ていきましょう。出走表ご覧の通りです。1番から高津洋二選手、以下ご覧のメンバーです。これはイリ表。お、流行り出した。流行り出した。いや、ちょっと気に入ってる。イリ表。あ、え、違うんですか。あ、誰かに次させて。そういうゲーム。イリイリイリ。違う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 。ちょっと待って。イリって刺されたら表にイリって刺して、で、山猫って刺したらまたイリで抜ける。すごい。もう一回、もう一回、もう一回。イリ表。山猫。え、イリ表。山猫イリ。これつまんない。誰も間違えない。はい、すいません。はい、すいませんでした。はい、やる。ラインの方だと。ビビりましょう。あれ？ちょっとでも画面でね、視聴者の皆さんにはちょっといまいち伝わらなかったので。
来てるよ。あれいいにって言わなきゃ誰かこれ。多分昨日の覚えてる人たちがいたんですよ。いや嬉しい。ありがたい。さあ、並び見てみましょう。あら、また2社、3社、2社の3分線ですね。今日は全部3分線でしたね。これはさあ予想していきましょう。これは3番の吉岡選手がバック数多いですね。さあマサさんの予想を見てみましょう。最終レース、マサさんはこう予想しています。5主導権も5のまくりですよと。はい、5頭147からの147ですね。はい、マサさんは5のまくり、はい、参考にしてみてください。よし。さあ注目選手ですが、バック数が一番多い3番の吉岡慎太郎選手です。昨日の準決勝では地元の人気ライン相手に逃げ切って3連単1万6050円を演出しました。祖父とおじといとこに選手がいる一輪一族、競輪一族です。一輪一族ちょっと引きずっちゃいました。はい、一輪一家ということですね。ニックネームはおしゃくそ。どういうこと？どういうこと？おしゃくそってあれ、おしゃれみたいなことですか？おしゃべり、あ、おしゃべり品川さんのことだ。おしゃくそさんがつけたやつだ。そうなんですか？おしゃくそ、おしゃべりクソ野郎っていう品川さんがつけたやつ。3連単の7、5の、あ、7、ね、はい、めちゃくちゃ自分で今日ずっとやばいですね。7の5、2の折り返しで、5、2、あと3着1、2000ポイント、こちらお願いします。よろしくお願いします。私が、3から長白1、2、4、6、あ、違う、1、2、4、5、6の、600ポイントで、あとは5から長白1、4、7、100ポイントですね。はい、はい、ありがとうございます。この正直5から流しのやつはもう当てに行くだけのやつですね。うん、見ちゃいますもんね。さあ河合さんお願いします。はい、私は3連単が57折り返しの126、あと3連複追加しまして145です。はい、はい、追加して、さあ西原さんお願いします。はい、だいぶ広めに買ったんですけど、43からの57、あと51からの46、2社単で27折り返し3456、あ、34ですね。で3連複でちょっと、まあ、遊びで567、3連複買ってみました。まあ、オッズが72が来ちゃうとちょっとだいぶギリというか数百、まあ、保険ですね。でも最後はちょっとガツンと7000ポイント、まあそうですね、ちょっと結構3000ポイントいきました。さあ下月さんお願いします。はい、私はこちらです。3連単で1号折り返しの7、あとは724、75を3着134で買いました。すごい、まあ、広く、そうですね、では7玉で買いましたね。私はちょっと最後どうなるのか、もう最終レースなのであっという間に当てたいですね。でも一点勝負なんだ。そう、私はそうなんですよ。1.51だけで買ってます。往復しない。往復しないです。往復してよ。何でさせたいんだよ。そう、往復してよ。何でさせたいの。ちょっと竹本選手にかけてみます。1点で往復してよ。行ったり来たりしてよ。みちょぱ言ってますけど、どうします。なんでだよ。ダメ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 ダメ。ダメよ。ダメダメ。さあ、おめでとうございます。素晴らしい。すごすぎる。なんだそれ。知らないやつ来た。気持ちいい。やったー、ありがとうございます。よっしゃ、すごいな。さあ結果が確定したのでお知らせいたします。2社単3号で5020円、3連単356で54910円でした。いやー、おめでとうございます。ちょっと最後の最終ポイントが気になりますね。これもう戻ったんじゃないですか。戻ったかもしれません。戻った可能性ありますね、これ。いやもうだって戻りすぎたかもしれませんね。戻りすぎたかもしれません。全裸監督みたいな言うな。
さあ皆さんポイント書いていきましょう。いや、やっぱ直近だけ見るっていいんですね。結構確かに最後の最後に確かに、確かにそれ使ってこう。いや本当にそれ使っていこう。あのオッズが高い時に当たるのがなんか直近の成績見た時ってなんか噂聞いてそうしたんですよ。本当ですか。噂ですよ。噂です。独自 AI でずっと信じてやってたんですよ。そうそうそう。すごっ。結局噂になるって。すごいな噂。と私本当謎の。やっぱりな。やったー、よかったー。さあポイントを確認していきますか。はい、島月さんから見てみましょう。はい、私はこちらですね。出ますかね。48,000。おプラスですね。48,596。はい、素晴らしい。すごい、ね、素晴らしい。で西原さんはどうですか。タクシー、今日はタクシーで帰れそうですか。まあ、ちょっと負けっこし7連敗ですね。でもついに7連敗ですけど850え、8,500です。まあ、ギリタクシーでは帰れるけど、タクシーではギリ帰れますかね。だいぶ赤字なんで、ちょっともうどうしようかなっていう。そして川合さん、はい、結構最初の方調子良かったですけど、最後そうですね、焼き鳥、焼き鳥じゃないか。でもちょっとマイナスになりましたね。ね、最初こんなに連続で当たってるのに、ね、そしてですよ、はい、トム・ブラウンさん、ありがとうございました。だいぶ戻ってる、すごい。ありがとう、布川。すごい、ありがとう、布川。よかった。で本日的中が合計15個。結構みんなで15個。すごいですよね。すごい、すごい。じゃあ回収率見てみますか。トム・ブラウンさんと河合さん見てみましょう。ドン。トム・ブラウンさんが 111%。 よかった、素晴らしい。よかった、危ねえ、危ねえ。最終レースのがね、かなり一応だよ、あったか、道の MVP。 いや、よかった。いやいや、ノカも当ててくれた。お互いに4レースでね、当ててくれた。素晴らしい。昨日はゼロだったのに。いや、本当ですね。ここまで上がりました。ありがとうございます。すごい、すごい。そして河合さんが、これは前回よりも良かった。いや、下がりましたね。あら、下がっちゃった。あ、40%。あ、40%だった。38%だった。最初序盤は結構調子良かったんですけどね。ね、いや、でも素晴らしい的中してるので。確かに、両方ゾロ目。どっちもね。ゾロ目ゾロ目ですよ。すごい、めちゃめちゃすごいよこれ。みんなが持ってる以上にすごいよこれ。さあ、西原さん